違うところは。右と左の絵が違うよ。全部で7つ。わかるかな？7つの違いを探そう。わかった？もう一回見てみよう。7つの違いを探そう。全部わかった？また遊んでね。DVD 発売中。チャンネル登録お願いします。